皆さんこんにちは。農業と料理とアウトドアです。本日はブロッコリーの種まきをしていきたいと思います。品種は4種類あります。まずピクセル、これが2つと、緑レイ、そして、緑的、最後シャスターというものになります。まず最初こちらの、ピクセル、緑レイ、緑的は、坂田さんの種になりまして、種まき後の収穫日数書いてありますね。ピクセルが90日、緑レイが105日、緑的が115日とあります。そしてまずこのピクセルというのは超辛いですね、一番上に出てくる、一番大きいやつですね、それだけを取るタイプで、こちらの緑レイと緑的というのは即花蕾といってですね、脇から出てくる、ちっちゃいブロッコリー、これも収穫することができるという品種になっております。そして栽培時期、まずピクセルですね、種まきの時期が、2月の、中旬頃から3月の中旬頃、本日2月13日ですので、まあ、ちょうどいいかと思います。ですね、今週このちょうど今日ですね、2月13日から春の陽気で結構暖かくなるということなんで、まあ、それだったら今のうちに種まいちゃおうかなということで今日種をまくことにしました。そして収穫は4月の下旬頃からということですが、やっぱり暖冬傾向があるのでもうちょっと早く取れるんじゃないかなと予想しております。続いて緑レイです。これはちょっと種まきの時期が早くて1月の上旬から3月の下旬までとなっております。これはおそらく、即花蕾を取るタイプ、脇芽から出てくるちっちゃいブロッコリーを取るタイプはやっぱりなるべく早めに種をまいて植えないと、脇芽を取る前にこの時期だと、到達しちゃうとかどんどん大きくなって取り切れないとかね、あとはもう虫が出やすくなったりとか梅雨の時期に差し掛かって病気になりやすいとかっていう、そういう理由だと思うんですけど、なんで種まきの時期がちょっと早いんだと思います。そして収穫は、4月下旬頃からということなんで、まあ、このくらいに、超辛いちょっと早めに取って、脇芽から出てくる、即辛い、こちらも収穫できればいいなと思っております。はい、続いて緑的、こちらもですね、先ほどの緑レイと、種まきの時期同じような感じですね、4月の、下旬頃から収穫できるという形なんで、こちらもそのくらいの時期に取れればいいなと思います。そして最後これですね、滝井さんのシャスターなんですけど、こちらもですね、まあ、基本的には、超辛いのみ、取れればいいかなと思ってるんですけど、この作型見ますと収穫期間、白黒になってますけど、この白の期間っていうのが、まず超辛いを取る期間、一番上の、ブロッコリーを取る期間で、でこの黒の期間っていうのが、脇芽を取る期間ですね。これ見ると、まあ、大体この時期種まきが2月上旬から2月の中下旬頃になってますけども、早めにまかないと、まあ、即辛いを取るっていう作型がないので、おそらくやっぱりこれ遅くまきすぎると、まあ、即辛いが出る前に糖が立っちゃうとか、そういう理由で、まあ、こういうのような表記になっているんだと思われます。でこれよく見るとですね、こちら関東地方平野部なんですが、2月上旬ごろ種まくと温床育苗というふうにありますよね。これどういうことかと言いますと、例えば地中に電熱線を入れて、地面を温めた上で、そこで、育苗する。あとはですね、昔ながらのやり方だと温床育苗、踏み込み温床というのがありまして、落ち葉や米ぬかなどですね、水をかけて、まあ、踏むことによって、その発酵熱によって、苗床を温めるといったようなやり方ですね。まあ、とにかく何かしらの保温しないと、まあ、できないよっていう表記なんですけど、まあ、もうあったかいんで大丈夫じゃないかなってちょっと思っちゃうんですけど、2月13日ですし、まあ、僕まだね、このままやったことないんでわかんないんですが、まあ、多分別にこれやんなくても大丈夫なんじゃないかなと思います。発芽適温が20度から25度とありますが、まあですね、ハウスの温度ちょうど20度くらい、まだ午前中ですけどそんくらいありますし、まあ大丈夫でしょう。いや、事件起こりました。この128ケツセントレイが収まらない。マジか。いや、これパワーで買ってきたんですけど、うわ、マジか、これちょっとびっくりしました。マジ聞こえないか。
はい、ではここの種まきシーンちょっと長いので収録した音声を入れさせていただきます。セルトレイの大きさが合わなかったわけなんですけど、まあ、メリットとしましては梅土を入れるのに使ったスコップをここの隙間のところに置いておけるというのはあると思います。いやそれメリットちゃうやろと言われればそれまでなんですが、というかメリットじゃないですね、すいません、メリットではないです。やはりセルトレイの大きさが合わないと育苗箱をなんか持ち運ぶとかね、そういったことがあった時に、セルトレイが動いて土が出ちゃうとかね、そういったこともあるのかなと思いますので、やはりしっかりとフィットする、しっかり育苗箱のサイズに合うセルトレイを使うのが適切かなと思います。なんですけど実はですね、このセルトレイの大きさが合わなかった理由というのが後ほど判明しまして、動画の最後でそのことについて語っているので、ぜひ最後までね、この動画をご視聴いただければと思います。はい、ブロッコリーの種を巻き終わりました。いや結構ね思ったより大変だったんですけど、このセルトレイの大きさなんでこれ合わないかっていうのが分かりました。ちょっと追加で買い物行ったんですけど、そして買ってきたのがこれで、あ、ぴったりですよね。これ何の違いかっていうと、こちらにあるのはこれ手巻き用の、セルトレイで、こちら、機械で、巻く用のやつだったんですね。はい。僕これ知らなかったんですけど、手で巻くやつはなんかどうもちっちゃいみたいですね。でうちはこういった苗を機械で植える機械っていうのがないので、まあ手で巻くやつでいいかなって思って買ったんですけど、いやまさかこんな落とし穴があるとは思いませんでした。これから気をつけたいと思います。はい、というわけでこの動画は、ここまでになります。ご視聴ありがとうございました。